次に北村茂雄君、はい、北村君。自由民主党の北村茂雄です。早速質問に入りたいと思いますが、時間が限られておりますので答弁は簡潔にお願いをいたしたいと思います。まずはじめに NHK の松本会長に伺いたいと思います。会長就任から1年間を振り返っての感想等について伺いたいのでありますが、昨年1月に NHK 会長に就任されて以来、就任後間もなく東日本大震災、津波災害に直面をされ、その陣頭指揮を取られてこられたことに始まり、地上デジタル放送への移行、次期経営計画の策定など、ご就任からのこの1年間はまさに激動の1年であったと思います。ご就任から今日までを振り返ってみて、その感想や、あるいは所感、さらには今後に向けての決意等あればお聞かせ願いたいと思います。松本会長。お答えいたします。長年鉄道事業をやっておりまして、放送という分野に入ったんでありますけれども、やはり基本というのは同じであるという信念のもとに、公共放送の使命、役割、これをきちっと果たすということに寄り添って、日々の業務に取り組んできたというつもりであります。今お話にありましたように、私が就任しましてから NHK としては本当に遭遇したことのないようなのが次々と起きました。3月11日の東日本大震災、これについては、私もそうですけれども、職員もですね、不眠不休で、取り組んだという感想を持っております。その中で特に NHK のそういうものに対する対応というか、瞬間的なそういう対応というのは大変優れたものだと、こういう認識も持っております。テレビのデジタル化につきましては、大変な ある意味の10年の仕事を私のところで、結ばせていただくということになったんですが、大変順調にですね、移行できたのかと思います。これは民放とかいろんな方の力が大きかったというふうに思います。また経営計画でありますけれども、やはり、10% 還元をはじめ、そういうものをきちっと整理すると、こういう観点で、臨みました。そしてその中で特に災害についてはですね、きちっとした放送機能を強化するということが絶対に必要だなと、こういう感じを持ちまして、この計画の中に盛り込んでおります。同時に、NHK にとって事実上初めての人料の値下げと、こういうことを織り込みましたので、これからの収支、これについてきちっと、それをリカバーするという努力が必要だと、こういうふうに思っておりまして、組織を挙げてですね、増収、効率的な経営に取り組んで着実に実行したいというふうに思います。そういうことで、公共放送の原点というものに立脚した NHK らしい質の高い、役に立つ放送、こういうものの提供に、全員で努めてまいりたいと、こういうふうに思います。委員長。北村茂雄君。この1年間を振り返っての感想の中で、すでに、次期経営計画についてのお話も触れられましたが、その計画について伺いたいと思います。焦点となっていました受信料収入の 10% 還元についてはですね、受信料還元のための財源のうち 10% ではなく 7% の財源により受信料の値下げをすることを決定されました。近年の経済状況や東日本大震災の影響等を勘案し、 7% 値下げにとどめることとしたようでありますが、平成21年の衆議院総務委員会において福地前会長が 10% の還元は受信料 10% の値下げであるとの認識を表明されていたことからも、さらなる業務効率化や不断の努力によっては 10% の値下げを実現できないものなのかどうか、なぜできなかったのか、 7% とすることが本当にやむを得なかったのかどうか、このことについて、その検討状況、検討過程やその理由について改めてお伺いしたいと思います。松本会長。お答えいたします。10% 還元については経緯はおっしゃったとおりのことがあると思います。で、その
計画の前提といたしまして、社会経済情勢の変化、これを勘案する、そして最適な還元方法を選ぶというようなことで、そういう前提条件がございます。そういう前提条件も踏まえて、現在の経営者として法律上求められる善良なる管理者としての注意義務、いわゆる全館注意義務を踏まえて、経営者として判断をすると、こういうことにいたしました。で、すなわち24年度からの受信料収入の還元について、先ほども少し話しましたが、収入がですね、計画の当時から大きく狂っております。その大きな原因は受信料と、受信料の全額免除、これが4万人ずつ年々増えるというのが18万人ずつ増えていくと、今年も18万人を超すと思います。そういうような状況から、それを計画の中に取り込まざるを得ないというふうに考えたのが一つ。それから東日本の大震災でございます。これの災害機能の最低限のものは、これはきちっとやっていく必要があると、こういうような総合的な観点から検討をいたしました。全額免除の拡大がお話のように 2.4% の割合でございます。東日本の大震災に関しては 0.6%、これを除くすべてを値下げに誘導するとこういうことにいたしました。で、その値下げの結果として、大変収支については厳しい状況になります。そういうようなことでありますけれども、この計画をきちっとやり遂げると、こういうことが私たちが今やるべきことであろうと、こういうふうに考えてございます。北村重雄君。委員長、想定外の事態もが発生したということでありますが、しかしあくまでもですね、あれほど内外への 10% 還元ということはですね、視聴者あるいは国民の皆さんへの約束事でもあったと言えるわけでありまして、限りなく国民の間にはですね、想定外のことがあったとはいえ、あれほどの約束事が守られないということについては、違和感を持って見ているのではないかと思います。なお一層の努力を求めておきたいと思います。そこでですね、それではそれほど厳しい状況にあるのであればという点で、いわゆる給与費に関して、伺いたいと思います。これまでも要員の合理化などにより給与費の削減に努力をされてきたことは十分承知をいたしておりますが、平成24年度予算の給与総額からですね、要員数を単純に、割り算で計算すると、平均給与額は1人当たり1100万円を超える状況にあります。社会一般情勢を鑑みればですね、非常に高い平均給与水準であると思われます。国においてはですね、国家公務員給与の改定及び臨時特例法を議員立法で成立させ、国家公務員の給与削減を行うなど等実施しているところでありますが、国と同様に公益性を有する特殊法人である NHK として要員の給与水準のあるべき姿、その見直しについてはどのように考えているのか伺いたいと思います。松本会長。お答えいたします。その前に先ほど全額免除4万人と申しましたが、4万件でございます。NHK の給与でございますけれども、受信料で成り立ちます公共放送といたしまして、社会一般の水準とか、あるいは公務員の状況というのは、熟慮すべき事柄であるというふうに考えております。一方、公共放送の使命達成のため、必要な人材、優秀な人材確保でも経営の問題として非常に重要なことでありまして、競合する在京民報あるいは大手新聞等の同業他社の中で、人を採用するというようなこともありますので、その水準も考慮する必要があるというふうに考えております。また、
経営的には給与総額ということをいかに抑制していくかと、こういうことが重要な事柄でありますが、これについてはこれまで今平成11年度から23年度、昨年まで13年間これは総額をずっと削減をしてきております、抑制をしてきているということで、これは要因合理化とかいろんなことをやりながらやってきておりますが、総額についてはそのような努力をしておりまして、引き続き、努力をしていきたいというふうに思います。また、給与につきましては、成果とか業績に見合うよう一層見直すという必要が あるというふうに考えておりまして、まず制度の見直しを行うということが重要だというふうに考えております。これにつきましては24年度中に成案を作り、その後労使交渉など手続きに入りたいというふうに考えております。北村茂雄君。委員長、経営状況に関わる話としてもう一点伺いたいと思います。いわゆる健康保険料率についてもですね、NHK では現在のところ一般保険料および調整保険料の合計保険料の事業主負担割合が 61.7% であるとお聞きをいたしております。これについてもですね、先に我が党の総務会の中でもですね、いろいろな議論がありました。いわゆる事業主負担率があまりにも大きすぎるのではないか、一般の社会常識からいけばですね、相当かけ離れているのではないかとの指摘があったところであります。特殊法人の性質や現在の社会情勢を踏まえ、このことに関してどのようにお考えなのか、見直す気持ちがあるのかどうか確認をしておきたいと思います。松本会長。お答えいたします。健康保険料の事業主負担の割合につきましては、健康保険組合連合会の平均は 55% でございます。また在京大手マスコミ等の状況はおおむね 60%、62.3% というところがございます。大手の会社もそういうような水準のところもございます。しかしながら、そういう水準を見ながらできる限り小さくしていくと、こういうことで考えておりましたけれども、これについては平成24年度中に労使折半 50% に移行するということを決断いたしました。当然のことといたしまして、労使交渉等の手続きがございますけれども、現在の NHK を取り巻く社会情勢を踏まえ、労使で十分認識を深め、強い決意を持って取り組んでいくという所存でございます。北村茂雄君。今後改善に努めるということでありますから、強い決意を持ってそれこそ国民の期待に応えていただきたいということを強く要望しておきたいと思います。次にですね、いわゆる今年はオリンピックイヤーであります。今年の夏にはロンドンで開催されるオリンピックに関して改めて伺います。多くの国民はサッカーのなでしこジャパンをはじめ日本選手団のオリンピックでの活躍に対して大きな期待と夢や希望を抱いております。そこで現地には行けない国民の皆様にはテレビを通じて日本人選手の応援やその活躍を観戦してもらいたいと思っておりますが、これまでオリンピックやサッカーワールドカップなどではその都度新しい放送の技術開発や新たな取り組みが行われてきたと思いますが、今回のオリンピック放送においては何か斬新な取り組みなどはあるのかどうか、また中継権利は民放との間でどのように決めているのか、さらにはスポーツ放送権料は年々高騰していると聞いておりますが、今回のオリンピックでの放送権料はどれぐらいの額となるのか教えていただきたいと思います。カナダ日本放送協会専務理事。お答えいたします。まずロンドンオリンピックでございますが、視聴者の関心に応える新たな取り組みでオリンピックの魅力を多角的にお伝えしたいと考えております。インターネットやモバイル、データ放送などで視聴者の皆様が見たい知りたい情報を簡単に楽しんでいただけるような放送をしたいと考えています。
まず放送した映像などをハイライト動画にしまして、パソコンやスマートフォンでご覧いただけるようにします。また放送で中継しない競技につきまして、一部インターネットで中継できないか検討を進めさせていただいております。もう一つでございます。新たな取り組みとしまして、 BBC やオリンピック放送機構と協力しまして、スーパーハイディフィニションで制作した番組のパブリックビューイングをオリンピック期間中、日本、イギリス、アメリカで実施する計画にしております。それともう一つ、民放との間で放送権についてどのような形で進めているかというご質問でございましたが、オリンピックの放送権は NHK と民放連がジャパンコンソーシアムという形で提携しまして、 IOC 国際オリンピック委員会と契約を結んでおり、お互い協力して放送していくという形でございます。 NHK と民放は地上波で中継する競技につきまして、日本選手の活躍が期待できそうな種目や注目を集めそうな種目を同じような割合でバランスよく放送できるようお互い交渉を重ねた上で決定しています。ロンドンオリンピックの主な中継種目はすでに決定していますけれども、男女のサッカーなど一部の競技につきましては、今後行われる組み合わせ抽選の結果の後に NHK と民放で交渉を行う予定にしております。もう一つご質問でありますが、どのぐらい放送権料がかかっているかということでございました。先ほど申し上げたように、日本の提携したジャパンコンソーシアムと IOC との間の契約でございます。これは契約がロンドンオリンピックの放送権料と2010年冬のバンクーバーオリンピックと2大会合わせて325億円というふうになっております。オリンピックの放送権料につきましては、各国でもご指摘のように高騰している中ですね、日本としても抑制する努力を続けていくことが重要だと考えています。受信料で支えられている NHK にとって、高額な放送権料を制限なく支払うことは到底できないことでございます。今後もオリンピックを放送していけるよう IOC と粘り強く交渉したいと考えております。以上であります。北村茂雄君、ぜひ努力をしていただきたいと思います。時間が迫ってまいりましたので、次の質問はですね、先ほどもご指摘があったところでありますが、NHK の公共放送としてのあるべき姿について、伺いたいと思っておりましたが、時間の関係で、意見のみ、表明させていただきたいと思います。先般来日、訪日された外国人の方々と一婚、やりながらの懇談をする機会がありました。その方々が言うにはですね、日本のテレビ番組は NHK も含めて民間放送局もどこも全く同じようなバラエティ番組ばかりを放送しているとの指摘を受けました。ホテルに入ってチャンネルを回してですね、日本の言葉はわからないけれども日本の国情をと思って、見ようとすると、まさかどのチャンネルが NHK だということが分かっているわけではないでしょうけれども、どのチャンネルを回してもお笑いやらバラエティ番組一辺と、こういう感じの日本のテレビ界だという印象をお話をされておられました。確かに私が見てもですね、ニュース番組もありますけれども、ドラマ、クイズ、バラエティ番組などを放送し、 NHK も民間も全くその違いが感じられないような思いをいたしております。単に視聴率を追求する NHK ではなく、民間放送とは異なる公共放送のあり方、その社会的役割を追求してもらいたいと思っております。お答えは時間がありますので結構です。最後にですね、一つ要望しておきたいと思うんですが、私ども能登半島は今放映中の平清盛の子孫が今でも永遠とその系譜をつないでいる地域でもございます。平時忠公が能登に入るになり、その子孫が23代24代として時国家として永遠としてそれをつないでおります。したがって地元としては、なんとか平清盛の放映に合わせてですね、我々の地域のその状況も放映してほしいという話を申し上げましたが、これからどうなるのか分かりません。そこで最後にですね、いわゆる木曽義仲と巴御前の話について、これまた私どもゆかりの地であります。
地元石川県の津幡町をはじめ、石川県、富山県、長野県、埼玉県ではですね、平安末期の武将、木曽義仲をヒーローに、義仲に寄り添い、戦功を挙げた巴御前をヒロインとする、義仲と巴と題する物語の NHK 大河ドラマ化を目指し、関係自治体協力をして要請しているところであります。どうぞ、このように、その機運は大いに盛り上がっていると心得ておりますので、NHK におかれましては、これらの声に真剣に、真摯に耳を傾けていただきますよう、お願いを申し上げて、質問を終わりたいと思います。ありがとうございました。